こんにちは、イングウェイ・マルムスティンモデルのフェンダージャパンの YJ140、セットアップ完了しました。本当に素晴らしいギターで、スケールアップじゃないなら自分が欲しいぐらいです。なぜかというのは、テンションがすごく良くて、ネックがいい。本当に最高の材を使ってます。詰まってるっていう感じですね。本当にいいネック材ですね。94年と思うんですけども、スペシャルエディションのあれが入ってますけど、アッセンはあれなんですけどね、アッセンに話が行っちゃった。アッセンはジャパンなんですけど、 CTS じゃないんですけど、ちゃんと多少ボリュームのトルクが軽いぐらいで、好きだったら CTS に変えたらいいと思います。重い方が好きな人はですね。で、アルダの2ピースかな。で、ミドルがフェンダージャパンのね、フロントとリアがリメージョなんですけど、すごくフラットな音で、これはハードロックだけで使いたくないようなギターですね。それは感じました。すごいいいギターです。びっくりしました。やったことはとにかくフレットがちょっとかすかに減ってたんで、全体のレベルアルバムを絶対しなきゃいけないんで、全てファイリング入れました。で、セットアップして、ケツをちょっと持ち上げて、弦高めっちゃ低いっす。めっちゃ低いっていうか、すごく楽で、弾けるようにセットしました。0.2ぐらいケツを上げました。で、あとスクリュー類全て、サビを取って、全て完璧に仕上げたつもりです。芋ネジはサドル5、6弦は変えてあったみたいですけども、あといけます。くるくる回ります、全て。そういう意味では、ピックガードのスクリューから全て完璧にサビ取りやって、調整してます。フレットがとにかく綺麗です。妙な凹みもありませんし、完璧にセットしてます。オリジナルのブラスナットですよね。とにかく弾き心地抜群です。そういうギターにしかしませんから、これを弾きにくいという人はいないと思います。それぐらいセットアップ入念にしてます。重さはごめんなさい、今から測るんだけども、多分3.5か6だと思いますね。ここにシリアルがありますね。そういう形で、本当にネックもね、トラスもね、余裕まだあるんですよ。全然どっちにも回せます。順ぞりと、あと、ここで見ても分かると思うんですけども、妙な、ねじれもありません。完璧です。サウンドファイルね、作りたいけど、時間がないんで、リピは忙しいんで、一応これを、参考写真として、画像としてお見せしておきますね。完璧です。本当にいいギターだと思います。もう入魂の、普通の94年のフェンダージャパンっていうか、レギュラーラインとは全然一線を画したギターです。 US と何も見劣りすることはありません。それだけは言えますね。本当にいいギターだと思います。よろしくお願いします。